クリスマスの御子イエスの誕生を解釈する。そして、彼の父ゼカリヤは、聖霊に満たされて、こう予言しました。イスラエルの神は褒めたたえられますように。神はご自分の民を訪れ彼らを救い出してくださいました。ルカ1章67から68節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。私の考えでは、イエス・キリストが創造主なる神として人間としてこの世に生まれた目的はいくつかあります。まず、旧約聖書にある神の約束を履行することです。これは、メシア、つまり世界の救い主が現れるということがよく言われています。旧約聖書の中で、神はダビデの子孫から救い主が生まれると言われました。このように、イエス・キリストのこの世への誕生は、旧約聖書の預言者の預言の成就でした。私は、レイジ、ケシア、バハテラカシの美しい家族の賛美に同行するために、インターネットソリューション、リンソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、次のような称賛を挙げます。彼は私たちのために生まれました。彼は私たちのために死んでくれました。彼は私たち全員のために立ち上がって、彼は私たちの神です。彼は私たちの父であり、彼はあらゆる王の上にある王です。創世記12章1節から3節で、神はアブラハンに全地が祝福され救われると約束されました。マタイによる福音書1章の系図から、イエスがアブラハムの子孫であることがわかります。アブラハムの祝福は神から下されました。第2に、イエスが言った罪の償いの働きです。イエスの誕生は人類を罪から解放したことを意味するので、クリスマスのお祝いを通して私たちは喜ぶよう招かれています。神が人類の罪を償うために、人として世にへり下る意志を持っていたことを私たちは覚えています。このことはまた、人間が神を正しく礼拝できるようにするためにイエスがこの世に生まれられたことを思い出させます。この一連の礼拝の中で、人々の罪の告白があったのです。イエスの模範を通して、私たちは聖霊である神に礼拝し、自分自身を完全に明け渡すよう招かれています。神は霊であり、神を崇拝する者は誰でも霊と真理をもって神を崇拝しなければなりません。ヨハネ4章24節。アーメン。今日のインスピレーション。神は霊です。私たちは霊と真実で神を崇拝します。Itu firman Tuhan yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang penebus juru selamat dunia. Dia lahir untuk kami, Dia mati bagi kami, Dia bangkit lagi bersama semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Bapa kami, Dia Raja di atas segala raja. Tuhan yang turun ke bumi, yang jadi sama